敵が接近してきます。よし、全軍右陣を急げ。はっバルディアの残党か。蹴散らしてくれるわ。ここを抜ければバルディア城は目の前です。だけど敵も待ち構えているわ。だがここで引くわけにもいかぬ。みんな死ぬなよ。はい。みんな油断するなよ。命に代えてもレディン様をバルディアまでお連れするのだ。ライアスは右翼、レティシアは左翼へ回って奴らを包囲しろ。はい隊長。はい。3回後の指揮はお前たちに任せる。私は敵の出方に合わせる。敵の指揮官を倒すんだ。そうすれば敵はバラバラになるぞ。はい。